この野郎がふざけんなよバカ。どうもあえちゃんです。今回なんですけども9000万ダウンロード記念、なんと本日来ましたね。まあ、9000万ダウンロードにプラスなんですけれども、まあ、こちらログインボーナスってことで、かけらがめちゃめちゃもらえますね。まあ、計算したところ40個。多く見えて、意外と少なく感じてしまいますね。まあ、40個が、まあ、できれば100個ぐらいちょっと欲しかったなーっていう気持ちはあるんですけども、まあ、これにプラス、まあ、第2弾、第3弾あたりんですけども、まあ、ダイヤの配布などが見込まれるのではないのかなと思います。あとプラスですね、超フェスとかの復刻とかも来るのではないのかなと、これね予想ができるんですよね。まあ、大体何千万ダウンロード記念とかっていうのは超フェス復刻する傾向がございますので、皆さん超フェスの復刻楽しみに待ちましょう。で続いてなんですけれども、9000万ダウンロードでですね金塊がもらえますので、皆さんリーグを潜ったりですね、まあ、属性ごとに分かれているミッションもありますので、皆さんこちらのミッションも頑張ってですね達成してもらって、頑張って金塊を集めましょう。で今回なんですけども、まあ、金塊の交換について改めて話していきたいんですけども、間違った交換をすると、まあ、後悔してしまうので、まあ、後悔したくない方はぜひとも見てください。で優先順位なんですけども、基本的には継承メダルですね。まあ、継承メダルがめちゃめちゃいいですね。まあ、これ今回超人系と自然系と動物系ですね。これめちゃめちゃ使えますね。一応 14% メダルとなりますので、皆さんぜひともこちら交換してください。まあ、自分が持っているキャラクターですね、メダルを強くするために必ず交換した方がいいかなと思います。まあ、続いてのおすすめとしてですが、虹のダイヤになりますが、まあ、虹のダイヤは10個ですね。まあ、合計10個で3万ですね。3万結構高いんですけども、まあ、ダイヤがない方はぜひともダイヤ交換してください。まあ、続いての優先順位がバウンティーコインですね。まあ、バウンティーコインってなかなかですね、集めることができませんので、まあ、200個で交換ができますので、かなりお安く交換できるのかなと思います。あとは余った場合はですが、個人的にはブースト玉のですね、2番目ですね。ブースト2の部分を交換しましょう。まあ、基本的にはブースト2はチャレンジバトルのミッションでしか、入出することができませんので、この交換も結構必須なのではないのかなと思います。まあ、優先順位も話しますが、継承メダル、ダイヤ、バウンティーコインとブースト玉ですね。こちらの交換をぜひともしてみてください。で、最後になりますが、5ステップの全世界に9000万ダウンロード記念ガチャが来ていると思うんですが、なんとダイヤがですね160個あれば、18% の継承メダルがセットでついてきますよとなっていますね。まあ、皆さん継承メダル持っていない方はぜひとも交換してほしいんですけども、継承メダル持っていない方はですねぜひともガチャ引いてほしいんですけれども、まあ、これダイヤが余裕ある方、育成をしたい方優先になりますね。まあ、キャラのピックアップを見ていきますと、まあそこまで強いキャラクターが出るわけではございませんので、まあ、フェス限が3体ですね。ペロスペロ、ページワン、ジョズってことで、あとは全員、工場キャラクターとなっていますので、まあ、もし、引いたとしても、目当てのキャラクターが出るっていうわけではなく、あくまで、継承メダルが出る優先ガチャかなといったガチャとなっています。皆さんぜひ参考にしてみてください。今回の動画は以上となります。このチャンネルがいいなと思いましたら、ぜひチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。またな。